なちゃんのおバカチンでもできるもん。金曜日、ちょっぴりおバカでやんちゃだけど本当は天才なんだぞ。アテイミュージックキロちゃん担当なつです。ラジオ2回目、気合い入れて楽しみましょうねとこの前サクトが誕生日であげられなかったプレゼントを夏にくれたの。黒に金のキラキラが入ってるネイルをくれたんだけど、夏ちょうどネイル黒のネイルが欲しかったと思ってた時だからすっごい嬉しくて、なんか仕事柄的になんか手にネイルできへんから足に塗った。もうすでに塗ったどう？プレゼントもらった次の日には使ったもん。めっちゃ使いやすいもん、ね、超かわいいしすっごい使いやすいしめっちゃありがとう、ね、あ、で、あとこの前あんちゃんにピアス開けてもらったのいっぱいピアス開いてんじゃんってなるかもしれないんだけど、今夏が5個かな、5個開いてるんだけど、全部病院で開けてもらったピアスだから初めてピアサーを使ったの。もうそれはそれはすっごい緊張してたの。でもあんちゃんがじゃあ開けるまでの間に推しの話してよ、現場の話とかってとか、何、私に紹介したいメンバーはどんな性格な子なのとかいっぱい話広げてくれたから、もう推しの話をいっぱいしてるうちにパチって終わってて、え、この人天才なのではってね、本気で思った私が今そのピアサーで開けた1個をプラスして今6個開いてるんだけど、全部あんちゃんが関わってくれてるからすっごい嬉しい本当にあんちゃんにありがとうの極みすぎる。もう本当に超ありがとうって伝えたい。このねラジオでねあんちゃんへのありがとうが伝わるかわかんないんだけど、あんちゃんにありがとうありがとうってLINE でやれよって話かもしれないんだけどねあ、そう、この前の1回目のねラジオの時のリクエストがあって、そう、答えていこうかなと思って夏の好きなお酒は何ですかみたいな感じのことで来てたから、夏の好きなお酒はジントニックとモヒートとワイン、赤も白も好きかなで苦手なお酒はビールと、飲んだことないけど焼酎。なんかね焼酎はね匂いがもうすでにダメなんだよね。あ、ちょっとあれはね、もう匂いの時点でダメなんだから、ちょっとあれは夏好きになれんかもしれんのよねあ、でも夏結構ずっと言ってるんだけど、日本酒はね好きになりたいなって思ってんの。なんか好きなお酒増えるとなんか話せる人のジャンルが変わったりとかレパートリーが増えて嬉しいよねって感じで、好きになりたいなって思ってるんよ。でもね、そう、お酒ってさ、いっぱい種類あるからさ、全然まだ分かってないの。やけんさん、まだまだ全然お酒のこと勉強しなくちゃなって思ってる。あと、なんかリクエストできてたのは、好きなおつまみは何みたいな。で、だから、好きなおつまみかと思って。夏はね、お酒とね、ご飯を一緒に、飲むのが好きかなこれはちょっと質問の答えには全くなってないねおつまみか、おつまみってね絞られると、カルパスかな。やっぱりねカルパス美味しいよね。あれさ、なんかパクパクパクってずっと食べちゃって、いつの間にか、え、全部ないじゃんみたいなことめっちゃあって、すごい焦る。え、全部食べちゃったじゃんと思って。でも酒飲んでない時もね、パクパクパク食べちゃうから、すごい、あれは本当に、一貫ものよって思っちゃう。あ、
1回目の動画にコメントありがとうございます、初めてなのに落ち着いてるねとか、笑い方好きだよとか言ってくれてめっちゃ嬉しかった、ありがとうねで、そろそろ終わりの時間となってしまいました。夏と一緒に楽しい時間を過ごせましたか？では今回はこの曲でバイバイです。アテイミュージックでビッグファン。伸ばし方がないです、隣の芝生は青色なんです、今いる場所で輝きたいから、私を見て見て、 Hi day だって始まんない、後悔なんてしたくない、くれたら本当のファンです、居場所がないと悩んだ日々もあるでしょでしょでしょ、人生だって楽勝、ちょっとやそっとじゃ離れない、あなたがいればいいよ、もっとずっと歌おう、忘れ